それではスターティングメンバーをご紹介しましょう。ゼンデン、コルセル、ハッセルバインク、モリス、スタミッチ、ヨマノビッチ、ババヤロ、ルソー、エルヒヨット、デサイー、デフー、ズーテビール、デハーン、ファンオンデレン、ファンハーン、エマートン、パーウベ、ボスフェルト、トマソン、ファンホイドンク、レオラルド、カデュー。さあここからどう攻める。ゴール！エクセレントゴール！ゴール！芸術的なフリーキック。ここで確実に得点を奪います。カデュー、ガンガンプレスをかけます。前が空いた。さあここからどう攻める。シュッ、ゴール！見たか、ゴール！スペースができている。さあここからどう攻める。ゴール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 。出た。シャリンの活躍は。戦術という呪詛を解き放つようなドリブル。さあここからどう。ゴール！交代する選手がピッチサイドで準備運動を始めました。ボールが心地よさそう。ゴール！マーベラス！スーパー！ビューティフォーゴール！素晴らしいゴールだ。さあこのまま攻め上がれるか。走り込んできた。決まった。ゴール！エクセレントゴール！前が空いた。ボールをかく。ゴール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 セター。ゴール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 。圧勝です。
さて中西さん、試合を振り返っていかがでしたか。そうですね、3点目以降集中力が切れてしまったようですね。